このバトンをやっぱ3年生から引き継いで、さらにチームを前に進めるってことを絶対にやろう。これで来年またさ、リーグに落ちちゃうとかそんなんじゃなくて、俺たち本当にもう一回来年ここでやれるようにさ、1年間また頑張ろう。スポーツをさ、こうやって続けてくることの価値ってさ、こうやって何度も何度も負けたりさ、失敗しても、また次に向かってみんなでチャレンジしたり、もがいたりさ、そこが俺、スポーツの価値だと思うんですよ。こうやってさ、結果が伴わないとさ、チームはもしかしたら評価されないかもしれないけど、でも、君たちがこれ4年間やってきたことだから、絶対価値のあることだから。体育会の学生がさ、評価されるのって、そういうところだとね、元気があるとか、声がでかいとか、それももちろん大事なんだけど、こういう、誰かのために犠牲になるとか、チームが一つになるとか、誰かのミスをみんなでカバーするとか、なんだろう、悔しい思いしててもチームのためにやるとか、そういう経験を、この4年間の中でしてきてることが、4年間やってきた価値になるから、すごい、こういう経験をしてることが、君たちはこの先の人生で、なんだろう、評価されたり価値のあることだと思ってるから、バスケットのことはいろいろあったかもしれないけど、この4年間でいろんなことを経験した、そこをこの先のステージで生かしてほしいと思います。またゆっくり酒飲んで話しましょう。お疲れ様です。